空気を読むのは得意ですか？私、読むどころか見えちゃうんです。皆さんお久しぶりです。篠里子です。前回の記念 PV ぶりですね。今回は皆さんに新刊の紹介を。緊張する。篠さん、落ち着いて。宇都宮先輩、さすが宇都宮先輩は落ち着い。緊張してる。練習通りやれば大丈夫だ。先輩が緊張してるの見てたら落ち着いてきたかも。気を取り直して、皆さんこちらの画面をご覧ください。空気が読める新入社員と不愛想な先輩第3巻が9月24日に発売です。第3巻からは待望の新章が収録されております。そしてコミックスでしか読むことのできない今回の書き下ろしは約20ページと大容量でご用意しております。1巻2巻と合わせてぜひご覧ください。よろしくお願いします。嬉しい。ついに3巻目。嬉しいですね。うん、そうだね。こうして3巻までつながってこられたことも皆さんの応援のおかげです。いつもありがとうございます。新入社員として入社してから先輩とお仕事をするようになっていろいろありましたが、少しは成長できていたらいいなと思います。篠さんは頑張ってるよ。これからも自分のペースで大丈夫だから。無理はダメ。はい。国忠くんも転属してきてくれたしね。あ、お呼びですか？国忠さん、3巻発売用告知の資料を作ってきたんでお届けに。急にお願いしたのにありがとう。さすが仕事が早いね。いやそれほどでも。本当に国忠さんって頼りになりますよね。ぎじあれ、レイちゃん心配で様子見に来ちゃった。このパターンは。昨日のライバル？やっぱり？姉ちゃん。うん、あ、先輩は気にしなくていいですから。そう。おい、お前が変に役せで、俺押川さんにめちゃめちゃ睨まれてるんだけど。それはすみません。姉ちゃんすごく友達思いで。俺だって普通に仲良くなりたいんだけどな。じゃあ、資料の説明を国忠くんと。せっかくだから。押川さんからもお願いできるかな。はい、大丈夫ですよ。宇都宮さん、ナイス。押川さん、健康です。ありがとうございます。では、国忠さん、レイちゃん、お願いします。頑張って。国忠さん、いえいえ。では改めて、空気が読める新入社員と不愛想な先輩、3巻の内容は俺と押川さんのお話、そして篠の若手プレゼン大会のお話です。アピールが苦手な篠の成長をぜひご覧ください。ドキドキ。気になる書き下ろしのストーリーも少しだけご紹介。太っ腹ですね。ネタバレダメという方はスキップしてくださいね。じゃあスキップタイム5、4、3、2、1。カウントダウンありがとうございます。書き下ろしの内容は若手プレゼン大会後のお話です。確かに推しの弱さを少しだけ克服したと思ったけど、これはかなり攻めた感じ。宇都宮さんと俺出張先で同室なのにまたフォローしなきゃいけない感じか。マウント。おっと、紹介はここまで。押川さん、最後は二人に任せましょう。そうですね、行きましょう。じゃあシノ、私たちは見てるから。ファイト。賑やかでしたね。そうだね、仲良し。どうかした？あ、いえ、宇都宮先輩が眩しすぎるなんて言えない。あの
先輩、この後コミックス一緒に買いに行きませんか？それはいいね。新しい本屋さんにも行ってみたいんですけど、少し会社から距離があって、国忠さんもレイちゃんも帰り道ではないので、そのさすがに無理やりすぎちゃう。うん、行こうか、二人で。はい。それでは最後締めましょうか。本屋さんの時間もありますし。うん。空気が読める新入社員と、不愛想な先輩、今後ともよろしくお願いいたします。今日は先輩がお願いします。うん、任せられた。じゃあ、せーの、一人者。